ームレスをおもちゃに、もはや人にあらず。えらいじゃ。今日は多分動画投稿始まって以来の胸クソ動画なので、覚悟して刮目せよ。名古屋のホームレス女性がチックチョッカーにおもちゃにされてます。まず、食事を邪魔する動画が拡散中。これ見て。お弁当買ってあげた。だから離れてって言ってるでしょ、うるさい。買ってあげたじゃん、お弁当。だってなんで話しかけるの、食べれないじゃないの。だってお弁当買ってあげたのに何も言わないじゃん。だから、ちゃんと、お礼を言ったじゃないの。ありがとう。もう、いいから。この女性ホームレスは、かっちゃんと言って、とある TikTok 主に大量におごってもらったりして、キャラも強くて大人気だったんですが、最近調子が悪く、おごってもらってお釣りを返してくれなかった動画が拡散され、悪者扱いになり、注目を浴びたいチックチョッカーの餌食になってます。そのかっちゃんにコンビニで、買ってあげると騙し、レジで立ち去る、ドッキリ動画。レベルじゃない。これお店にも迷惑だし、そこまでして数字欲しいか。うちのチャンネル出ろ。そんなコメント欄にはこの配信者を絶賛するコメだらけで、日本終わったって感じなんですが、それでもまだ数字が欲しいチックチョッカーの餌食に。これ何が面白いのか !100 年経ってもわからんわ。ホームレスやご老人は認知症の方も多い。怒りやすくなったり、理解力が低下する人だっている。そもそもホームレスで閲覧数稼ぐ。すべての配信者を私は軽蔑する。理由は自分で考えてください。まともな人たちをお願いしますよ。もはやこの悪行に炎上だけでなく、特定犯などがこの TikToker の個人情報をばらまいてて、それも違うぞと思うけど、そんな悪の連鎖が続く中、Twitter の中にはこんな意見も。かっちゃんバス停の椅子占領してゴミ散らかしたり、ホームレス助けてる人が1万円で好きなもの買っていいからお釣り返してねって言ってるのに、お釣り返さないでコンビニで大声出したりしてるってことも知ってほしいわ。どっちも悪いとこはある。というが、君たちの周りには健康な人たちしかいないみたいだね。この人がどんな病気を患っているのか分からんではないか。君たちがお金をあげたりするから、行政に助けを求めないかもしれないのに、そもそも動画アップしてる時点でひどいし、弱い者を助ける心がないのか。てかね、TikTok の運営側もこんな動画即削除よ。恥ずかしいしダサい。まあ、そんな中、終電ギリギリで走ってる人を阻止してみたみたいな動画も流行ってたりして、何が面白いのか分からん。まあ、それについても、ヤフコメンどもは、物理的な危険はもちろん、周りの状況や心情等も想像できないような人たちを応援する気なんて一切起こりません。わけ分からん、インフルエンサーとか言うのが増えて困る。はい、そうです。私もその中の一人ですけどねってこと。はい、ヘライザーは悪と言いつつ善人面で、それを宣言し予防線をしっかり張ってる。いい人なのだわさ。チャンネル登録よろしくメカドック。